こんにちは、健康体育学科の山形です。この動画では健康体育学科で目指せる進路、そしてその学びについて紹介したいと思います。体育系、スポーツ系の進学を考えている高校生の皆さん、また体育の先生になりたい、保健室の先生になりたい、特別支援学校の先生になりたいと、また救命士や運動指導に携わりたい、そんな思いを持っている皆さん、この動画では健康体育学科ならではの特徴をお伝えしたいと思います。ぜひ私たちの思いをキャッチしてください。それでは始めていきます。それでは健康体育学科で目指せる進路について改めてご紹介します。保健体育の先生や保健室の先生、また特別支援学校の先生、そして運動指導士、さらに救急救命士を目指すことができます。健康体育学科の目的は科学的な健康体力づくりの推進役の養成にあります。これからの社会を考えると、便利な世の中は運動不足を招きます。栄養面についても、過食や過剰なダイエット、栄養バランスの乱れなど改善が求められます。休養面でも、ストレスや睡眠不足などから精神的な健康を脅かすことが考えられます。そこで健康体育学科では、このような職種を通して世の中の人々の健康づくりをサポートできる人材の養成を目指しています。この視点は他の体育学部や教育学部と異なる点です。では健康体育学科で学ぶ内容についてご紹介します。大きく分けると、健康学、体育学、医学、それぞれの分野から学ぶことができます。健康学は22科目あり、例えば休養について学ぶような授業、子どもの発育、発達、それに合わせた運動について学ぶ授業、3年時には健康づくりのための運動指導について学ぶ実技系の科目などがあります。体育学は40科目用意されています。各学年では運動学実技というスポーツの理解を深める実技科目があります。その運動学実技は、このようなさまざまなスポーツの実技科目で、 A から I まで9科目が卒業するために取得が必要な必修科目として設定されています。それぞれの科目では種目の理解を深めるとともに、基本的な技術を身につけることを目的としていますので、例えばこのようにソフトボールの授業ではバッティングテスト、ダンスの授業では創作したダンスの披露、体操の授業では決められた課題の技術習得などが求められますので、授業外の時間帯に練習に取り組む様子も時折見かけます。また実技科目の終了時には、ソフトボール大会や陸上競技大会などスポーツ大会も開催され、思い出作りにつながっています。また実技以外の科目では、運動時の体の働きについて理解を深めるような運動生理学、また栄養学や心理学、そういったものから知識を身につけることができます。さらに体育の教師を目指し、実践的な指導法についてスキルを身につけるような授業など、体育学の中に用意されています。最後に医学分野についてです。こちらは35科目用意されています。健康づくりの指導者になるためには、やはり医学的な知識が求められます。健康体育学科で展開される医学系の授業では、このような様々な科目を専門家から学ぶことができます。学科の中には3名の医師、そして理学療法士が在籍しており、学びを提供してくれます。さらにお隣の川崎医科大学の先生からも授業を受けることができます。次に資格免許の特徴についてご紹介します。健康体育学科で目指せる学校教員は、先ほどもご紹介した通りです。これらの教員免許については、他の大学でも取得できますが、どのような先生になるかという点に学科の特徴があります。例えば障害の有無に関係なく、みんなが一緒にスポーツを楽しめる体育の授業ができる保健体育の先生を目指すには、
保健体育教諭に特別支援学校教諭の免許を組み合わせて取得するパターンがおすすめです。きっとこれからの学校現場で期待される人材になれるはずです。次に保健体育の教員免許と養護教諭の組み合わせです。いずれも学校での児童生徒の健康を支える人材ですが、より幅広い視点を持った先生を目指すことができます。例えば小学校の養護教諭として体育専科の教員と連携しながら児童生徒の健康づくりをサポートしたり、カウンセリングスキルや救護スキルを持った保健体育の先生として活躍することもできます。次に特別支援教育のできる養護教諭を目指す組み合わせのパターンです。このような組み合わせもこれからの学校現場で必要とされる人材になれるはずです。最後に運動部の指導に携わりたい人にはこの組み合わせがおすすめです。健康運動指導士は病気の予防や改善のためだけでなく、その学びはスポーツ選手にも応用できます。科学的なトレーニングを学校現場で取り入れていくことができる保健体育の先生を目指してはいかがでしょうか。このように健康体育学科の学校教員養成は、先生になるための学び以上に先生になってから現場で活躍ができる、そういった教員養成を目指しています。では体育の教員を目指す学びについて陸上競技の例をとってご紹介します。1年時には教育学に関する基礎的な知識を深めていきます。2年時では運動学実技 A の授業で陸上競技のさまざまな種目を体験し、種目の理解や技術の向上を図ります。3年時には指導者の側に立って授業を組み立て、実際の指導を行う体育指導演習という授業で実践的な指導力を身につけていきます。そして4年時には教育実習で実際の教育現場で指導経験を積みます。次に養護教諭のステップについてご紹介します。 1,2 年時には養護教諭に求められる看護、そして養護の基本的な知識を身につけていきます。3年時にはカウンセリングスキルを身につける授業や、看護スキルを身につける障害者施設での実習など、養護教諭として力を身につけていきます。そして4年時には実際の教育現場での養護実習に臨みます。これらの学びを提供してくれるのは元養護教諭、そして看護師の先生です。また博士の学位を取得していて、科学的な視点に基づく養護教諭の養成を目指しています。こちらは高等学校の養護教諭として勤務している卒業生の様子です。生徒に伝わりやすいように手書きの保健ダイルを作ったり工夫する姿、また生徒から信頼されている姿を見ることができました。そして部活で怪我をした時など、その処置だけでなく今後の予防についてアドバイスができる、それが体育系の大学で養護教諭を取得した強みだと語ってくれました。何より印象的だったのは、保健室にバドミントンラケットとシューズが用意されていたことです。たまにバドミントン部の部員から練習相手として声がかかることもあるそうです。生徒との距離が近く相談しやすい養護教諭として、学校の健康づくりに貢献している様子を見ることができました。次は特別支援学校教諭の学びについてです。特別支援学校教諭を取得するためには、保健体育もしくは保健と養護教諭の基礎免許が必要となります。 1,2 年時はこれら基礎免許に関する科目を中心に学びます。特別支援教育に関する専門の学びは主に3年時から始まり、4年時には特別支援学校での教育実習を通して実際の教育現場から障害のある児童生徒への理解を深めます。これらの学びをサポートしてくれる先生は、特別支援学校の教頭経験を持つ先生、特別支援学校での教育歴、そして特別支援教育に関する博士号を取得している先生です。今後の特別支援学校に求められる教育について熱い思いを持つ先生たちから深い学びを提供してもらいます。
次に健康運動指導士についてです。健康運動指導士は主に医療機関や健康増進施設などで病気の予防や改善を目的に運動指導を行う資格です。運動指導で必要になることは大きく3つに分けられます。それは現在の身体機能、疾患等の状況などについて評価する。そして評価から課題を設定し、それに合わせた運動プランを作成、実際の運動指導を行っていきます。大学ではこれら3つのステップに求められる知識や技術を身につける授業が設定されています。また3年時には地域の運動施設で10日間の現場実習を経験し、健康運動指導士の役割について理解を深めることができます。健康運動指導士の資格取得には外部の認定試験をクリアする必要があり、4年時のまとめの授業、そしてその他授業外での教員からのサポートを受け合格を目指します。健康づくりを支える健康運動指導士の学びは内科的なことから外科的なことまで幅広く学んでいます。例えばこのように関節の可動域を測定することで腰痛や膝の痛みに関する評価を行う学び、他にもコーディネーショントレーニングについて学ぶ会では、子どもたちの運動技能の発育や発達、部活などでの運動スキルの向上を目指すような運動方法についても触れられています。先ほどご紹介した体育教師として部活のサポートをしたい、そんな思いを持つ高校生にとってもこの学びはきっと役に立つことと思います。これらの健康運動指導士の養成を主にサポートしているのは、川崎医科大学附属病院や高齢者医療センターなど、現在も実際に健康運動指導士として指導現場に立っている教員です。教科書には載っていない現場のリアルな実情についても理解を深めることができます。次に救急救命士の学びについてです。医師も看護師もまだいない命の最前線で活躍する救急救命士。その救命救急医学の学びは多岐にわたります。学内での学びと2年次や3年次設定されている現場での実習を通して救急救命士としてのスキルを磨いていきます。4年次の国家試験の合格はもちろん、現場で即戦力となれる救急救命士の養成を目指しています。2023年度現在、2年次生約30名が救急救命士を目指して学びを進めています。それを支える教員は現在も川崎医科大学附属病院の高度救命救急センターで救命医として活躍している医師や救急救命士の豊富な経験を持つ先生たちです。最後に健康体育学科の特徴である実習を紹介したいと思います。海、山、そして雪山など自然の中で実施される3つの実習があります。これらは主に教師を目指す学生さんの学びとして、自然の中での活動を指導できるスキルの向上を目指して設定されているものですが、その他の学生にとっても仲間とのコミュニケーションの機会となり、多くの卒業生の心にも刻まれているイベントです。こちらは遠泳実習の様子です。泳ぎが得意な人も苦手な人もみんなで声を掛け合いながら、波や水の冷たさなどその時々の海の環境を体感しながら3時間の簡易を目指して泳ぎます。ゴール後には大きな感動が待っています。こちらは楽しいキャンプ実習の様子です。少人数の班に分かれ、自分たちの活動を仲間と計画し実行していきます。炊事場での役割分担、また登山活動での支え合い、そういった共同生活を通して大学では見られない仲間の一面に触れ、よりつながりを深めてくれています。こちらはスキー実習の様子です。長野県の志賀高原で広大かつ最高のコンディションの中、アルペンスキーやクロスカントリースキーを体験します。活動の中では自然と支え合いが生まれ、コミュニケーションを深める機会にもなっています。以上、各免許や資格に応じた学びを中心に紹介してきました。ポイントだけおさらいしておきましょう。まず、健康体育学科は健康・体力づくりの推進を目的としています。学びは健康学、体育学、医学の3領域をベースとして、特に医学の充実が特徴です。
教員を目指す学生さんにとっては複数の免許取得で現場で活躍できる教員を目指すことができます。各資格免許を養成する教員は現場経験が豊富でリアルな現場のことを学ぶことができます。そしてキャンパスライフを充実させるコミュニケーションの機会として豊富な実習も用意されています。ぜひ私たちと一緒にこのような職種を通して世の中の人々の健康づくりをサポートする仲間になってくれることを願っています。健康体育学科は30年以上の歴史を持つ学科ですが、現状に満足せず今もなお歩み続けています。学科の最新情報、そして学生さんの様子などSNS で発信していますので、ぜひご覧ください。ここまでご視聴ありがとうございました。